はい、皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます、やっすーでございます。白血病闘病生活の気晴らしいね、自宅から動画を配信していきます。この動画でね、白血病がになってしまったたくさんの患者さん、そしてそのご家族、お友達が元気になってまいりますように頑張っていきます。そして皆さん、この動画配信をきっかけにですね、ぜひ献血骨髄バンクにご協力ください。皆様の血液が必要です。日本全国世界中で YouTube を見ている皆様、どうぞよろしくお願いいたします。はい、白血病で骨髄移植をしたね、僕としましてはですね、明るい未来が待ってるぞというニュースがね、飛び込んできたと思ったので、ちょっと今回今からお話ししていきます。あのね、臓器移植とかあるじゃないですか、内臓移植ね、そういう臓器移植の後の拒絶反応の抑制などに用いられる薬をですね、僕がやった造血幹細胞移植、まあ、骨髄移植のことなんですけども、それにおける移植変態宿主病 GVHD っていうんですけどね、それの抑制に用いるってことを保険診療上可能とすると、厚生労働省がね、1月27日にですね、通知したんですよ。高知申請にね、関わる事前評価がね、終了した医療品の保健所の取り扱いについてっていうのをね、発出して、こうしたというのが明らかになったんです。ちょっとね、最初は難しい話になってますけどね、医療保険の中でね、早く最新医療の技術っていうのを使えるようになってほしいということなんですよ。でも実はここにですね、ドラッグラグというね、問題が存在します。ドラッグラグというのはですね、新薬認証の遅延というね、意味なんですけども、これらっていうのはですね、新しく薬物が開発されてから、治療薬としてそれが実際に患者さんの診療に使うことができるようになるまでの時間差や遅延のことなんです。日本においてはですね、日本国外においてすでにその使用が認められている薬がですね、日本国内では使用が認められてないということがね、認証の遅れっていうのを指して使われる言葉なんです。この意味合いからしてですね、欧米のね、先進諸国でね、使っているね、医療用医薬品がですね、日本で保険診療において使えないというこの、ね、問題が起こってます。こうした、ね、海外と日本の、ね、ドラッグラグというのがあるのでですね、日本国民がですね、その最新の、ね、医療の技術への、ね、このアクセスを、ね、もう阻害されてますよ的な、ね、ことをもう兼ねてより、ね、問題視されてるんです。やっとこそですけどもね、その厚生労働省っていうのは、ね、そのドラッグラグの、ね、解消に向けた取り組みを、ね、今積極的に進めていてですね、医療上の、ね、必要性の高い、まだ未承認の薬とか、適用外の薬を検討する、ね、会議があるんですけどもね、それにおいてですね、日本では未承認適用外となっているけども、医療上必要性の高い薬品についてはね、製薬メーカーにですね、開発申請などを行うことにしてます。そんなね、ちょっと難しいいろんな問題がある中でですね、今回新しくですね、臓器移植後の拒絶反応の抑制などに用いる薬の、名前は言えないんですけども、その薬を僕がやった造血幹細胞移植における移植変態宿主病 GVHD の抑制に用いることを保険診療上可能とするということになったんですよ。めっちゃ簡単に言いますとですね、新しく使える薬が増えたんだよっていうことなんですよ。すごいですよね。っていうか、早くそういうふうに言えよって話なんですけども、これはね、造血幹細胞移植というのは先ほども言いましたように骨髄移植のことなんですけども、それをすると移植変態宿主病 GVHD というね、副作用のようなことが患者さんを長期にわたって襲います。その副作用を抑制できる薬がこの度ね、保険適用内で増えたということなんです。非常にありがたいことですよね。ほんでね、この薬というのは、ね、どんな薬なのかと言いますとですね、免疫抑制剤なんですよ。これまではね、その臓器移植を受けた患者さんに対しての拒絶反応を抑えるために使われた薬なんですけども、ほんで作用っていうのは骨髄移植の移植変態宿主病を抑える作用と似てるんです。似てるんですというのはですね、僕が今飲んでる免疫抑制剤とこう比べてこう、ね、見合わせたからなんですけどもね。ほんで作用があればね、副作用もありますので、同じくね、先ほどと一緒のようにね、こう調べて見比べたところですね、ほぼ同じような副作用が書いてありました。同じようにですね、免疫抑制剤として免疫を抑えてくれる作用と、副作用というのは、僕の体にね、今まで出てきたようなこととして、そしてそれこれからね、出てくるであろう内容がね、ほぼ同じだったんです。でこれはね、移植変態宿主病を抑えるパワーとして、質として僕が飲んでも大丈夫なんだろうかと、で僕は飲んだ方がいいんじゃないかなとかね、いろいろ妄想してみたんですけども、よく考えたらね、今やって
とこさここまで回復してきて何の害も、まあ、そこまで出てこなかって、ね、頑張ってきてるのに、で急にねまた薬をここで変えるとするとね、ひょっとしたらまたこう一からになってしまうんじゃないかなってね、思ったんで考えをね改めることにしました。というかね、まあ、自分で決めることでもないので、先生に出されたのいますけども、まあ、自分からアプローチはしません。まあ、そんな免疫抑制剤をね抑えてしまっている免疫なんですけども、皆さんの中では免疫を抑えてない人たちの方がほとんどだと思います。なのでね、免疫力をね今よりもねアップさせたいですよね、もちろんね。そんなね免疫力をアップさせる鍵っていうのはですね、ミトコンドリアにあるよーとね、ワクチンを開発してる人がね解説してるのをね僕見つけたんですよ。ミトコンドリアというのはですね、ほぼ全ての細胞にあるね細胞小器官のことでですね、まあ、独自の DNA を持っていて、細胞核とはまた違ってですね輪ゴムのような形をしています。そしてね、まあ、一部のタンパク質をね自分でこう合成していてね、まるでその細胞内で細菌であるかのようにね存在してるんです。でそんなミトコンドリアはね、その細胞内でエネルギーの合成を行っていることから、エネルギーの、ね、生産工場とも呼ばれてます。でそんなミトコンドリアにも大活躍の、ね、兆しが、ね、見えてきたそうなんですよ。今ね新型ウイルスのワクチン接種がね、まあ、日本でももうすぐ、ね、始まろうとしてますけどもね、まあ、輸入予定のワクチンが、ね、3種類で、その一つである、ね、ファイザーの、ね、ワクチンっていうのは、ね、厚生労働省が早ければ2月の10日にね、専門部会を、ね、開いて、特例承認の可否を、ね、決める方針だそうです。でもそんな中ね、日本でも、ね、開発が進められていてですね、アンジェス社ってあるでしょ、アンジェス社によるワクチンはね去年の11月からね本格的なね臨床試験に入っていて、今年のうちにはですね100万人規模のワクチンの提供がね実現する見込みだそうです。すごいですよね。それとね、有効性を高めたね第2世代のね新型ウイルス感染予防ワクチンのね開発も行っていてですね、今年以降の実用化を目指しますよと話してます。でこう話してくれてるのはアンジェス社創業者で大阪大学大学院の、ね、教授さんで、新型ウイルス対策としてワクチンの、ね、接種とともに体に備わる免疫システムが働きやすい環境を普段から整えておくことも重要だと、ね、指摘しています。で特に高齢者っていうのはね加齢で免疫力が低下していますし、若い頃のようにね免疫力を維持する対策をねもう講じるべきであると、その鍵がミトコンドリアですとね続けて指摘しています。体の免疫システムに関わっているのがですね免疫細胞っていうのなんですけどもね、免疫細胞っていうのは主に核細胞膜で細胞質で構成されています。今回のミトコンドリアっていうのはこの細胞質の一つで、細胞の活動エネルギーとなる ATP っていうのがあるんですよ。それを合成する働きを担ってます。で細胞の活動のねエネルギーをねどれだけ作れるかによって、それぞれの細胞がきちんと役目を果たせてるかが決まります。でそれはね免疫細胞においても同じで、ミトコンドリアがきちんと働けるかどうかで免疫細胞が分担するその免疫機能の役割を十分に発揮できてるかで変わってくるんですよ。複数の論文でもですね、ミトコンドリアの量が減少するとエネルギーの生産量がね減少して免疫細胞の機能低下が起こるんだよとね報告されてるんです。でそんなミトコンドリアっていうのはですね、青魚、豚肉、牛肉、大豆から摂取できるようなんです。ほんでこのミトコンドリアの、ね、エネルギーの生産に欠かせない、ね、物質がね還元型コエンザイム Q10 です。聞いたことありますよね、コエンザイム Q10 ってね。このミトコンドリアのね内膜の内の中にね豊富にね存在してて、 ATP が生産される過程で利用されてるので、他の物質ではね代替できないんですよ、コエンザイム Q10 ってね。日本でですね、軽度とかね、中等度までですかね、うっ血性心不全症状をね、改善する治療薬としてね用いられているほか、健康食品とかサプリメント化粧品のね成分としても使われています。そんなコエンザイム Q10 はですね、加齢でね精神的肉体的な負担が大きくなってね、酸化ストレスが増えてしまうと体の中で消費量が増える一方で、加齢とともにね体の中の生産量が減少します。新型ウイルスはね高齢者ほどね重症化リスクが高いですしね、免疫システムをね適切に働かせるためにもね、このコエンザイム Q10 をね積極的にね摂取したいところです。またねコエンザイム Q10 の投与でですね、インフルエンザウイルスの増殖が抑えられた動物実験のね結果とかね、人間の臨床試験でねコエンザイム Q10 とね免疫がね関係していることをね示す
研究結果は複数ありますので、これはすごいレベルが高いと思います。コエンザイム Q10 はね、体で生産される以外にはね、食品からも摂取できます。先ほども言いましたけどね、イワシやサバの青魚でしょ、で豚肉、牛肉で大豆でしょ、でこれらに多く含まれてるんですけども、あの食事量からね取れるのはね、実はね1日ね 5mg 程度なんですよ。でほんでね、コエンザイム Q10 の十分な効果を期待するのはですね、成人でですね1日 100mg のね、あの補給をね推奨するというね研究報告がありますので、皆さんはねサプリメントを活用した方が楽ちんやと思います。コエンザイム Q10 のね人間に対するね臨床試験はね、この膨大な数がねあってですね、安全性が確認されてますしね、健常者を対象としたねコエンザイム Q10 を1日 300mg 4週間摂取した臨床試験ではですね、もう確かにね安全度ね評価されていてですね、まあ、日本人が1日 150mg をね1年間摂取した臨床結果でもね、コエンザイム Q10 が原因で考えられてしまう重篤な有害現象は認められておりません。なのでね、まあ、新型ウイルス対策にもね、そのコエンザイム Q10 をね活用してみてはね、皆さんいかがでしょうか。まあ、免疫抑制剤を飲んでいる人でも飲んでない人でも、免疫を気にされている人でもですね、イワシやサバなどのね青魚でしょ、で豚肉、牛肉、大豆などをね食べればね、もちろん免疫力に関係しているミトコンドリアを助けるコエンザイム Q10 が取れるし、たとえね免疫抑制剤を飲んでて免疫力を抑えている人であってもですね、あの薬の効果を阻害することは考えられませんし、あの青魚、豚肉、牛肉、大豆のね他の栄養成分がね、あの体を作ってくれますのでね、よかったら参考にしてみてください。そんな感じで今日は以上です。今日も最後まで見ていただきましてありがとうございました。バイバイ。僕は元気です。